女子バドです。今回はボスの ME6 をレビューいたします。今更なんですけれども、こちら千葉管楽器からお借りしてまいりました。リリースされたのは92年という ME6。 これね、僕が高校生の時はね、持ってる人はもう高値の花でしたね。なんとなんと今千葉管にはこういった MESE バッグがございます。めちゃめちゃでかいですね。まあ、このね ME6 なぜ借りてきたかというと、歪みがですね、なんとなんとアナログなんですよ。そこは非常に価値があるなと思うんですけれども、とはいえですね、今のねマルチとね、音のバリエーション的にはね、ちょっと比にならないぐらい少ないんですけれども、オーバードライブが2つ、ディストーション2つ、そして EQ、 ディレイ、コーラス、フランジャーで、リバーブが 1,2,3,4 のコンプで、ノイズサプレッサー、まあ、全部で14種類ってところですかね。まあ、音数は少ないんですけれども、ちょっとねアナログ気になるなというところで鳴らしてみましょう。これね、千葉管楽器で今ねデジマートとか店頭とかには並んでないんですけれども、マイスターに言えばですね、これ出してくれるんで、ぜひぜひお店行った際にはお声掛けくださいませ。まずね、プリセット鳴らしましょうかね。ほうほうほう、でかい。まあ、この手のねマルチエフェクターはね、絶対こういう音がね最初の方に入ってる。じゃあ他のプリセットも一旦ちょっと、ボリュームの差が、でバンク2、全然悪くないっすよね。うん、フランジャーで買えなかったんでね、93年僕は高1の時にねこれ鳴らしてるとね、ヒーローでしたよ、このフランジャーサウンドは。フランジャー多いな。なんでこんなボリューム差があるんだ。クリーンがこう、なんかね現代感があるというか、素晴らしいサウンドですね。やっぱねクリーンはね昔から定評があるんですよね。でも歪みもアナログなんで、音のね作り方次第で全然いけると思います。これねバイパスの音です。でオーバードライブ1からいきましょう。ドライブ上げましょうか。もう全然悪くないですよね。アナログ感があって。まあ素朴なオーバードライブ。OD1 をね意識してるんでしょうからね、きっと。ではオーバードライブ2をいきましょうかね。
PS2 に近いんだけど、ターボなのかな、ターボオン音、ターボオン的な感じかな。OD2 のターボかもしれないですね。これ全然ありです。では続いて3いきましょうかね。ディストーションですよ。オーソドックスの設定でいきますね。もう完全に分かりましたね。 DS1 ってことは4番はやっぱターボなのかな。4番ですね。やっぱターボを意識してんのかな。意識してるというか、まあ、回路が一緒なの。全然使いやすい。3、この2が一番好みかな。ちょっとディレイいきましょうか。この時期のディレイね、ちょっとねブツッと切れるような、ね、印象があるんですけれども、お試ししましょう。まあ、デジタルディレイ1種類、あ、悪くないですね。フィードバックをちょっとかまして、タイムを若干、ディレイをいきます。おお、うん、デジタル感はあるけどね、これ逆にね、懐かしいとか、なんか逆になんか新しさすら感じる。ほんとなんか一周回って、このチープさが逆にいいんでしょうね。なんかほっこりするな。次リバーブね。リバーブ行ってみましょうかね。リバーブ4つあるんでね、1から。こっちの方がぶつ切りされる感じがしますね。おう、あ、そうなんだ、そうなんだ。ああ、やっぱ現代のリバーブはかなり進化してますね。近年のね、このズームのねスプリング使ってみましょうか。これの方が断然、おお、全然やっぱ深みが違いますよね。リバーブはいまいちだな。まあ同じ空間系でもちょっとね不思議な感じっすね。ディレイは個人的にはね全然いいけど、リバーブはちょっといまいちな感じですね。歪みは全然 OK。 まあコーラスフランジャーは好みがあるんでしょうけど、ちょっと大げさにかかるんでね、それはそれでまあよしとしましょう。まあ、ただね、これやっぱねボディがねプラスチック系だからね、やっぱ弱そうなんですよ。もういかついブーツとかでねバチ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 ライブの時やってたら、ちょっと長持ちするのは難しいかなというふうな感じはございます。ぜひぜひ一番管楽器行ったら試奏してみてください。ご視聴ありがとうございました。柴田でした。